皆様、明けましておめでとうございます。サックスの近藤潤と申します。知っている人は知っている。初めての方は、Nice to meet you! はい。令和2年、初めての GOGO13 チャンネルでございます。今年も頑張りますので、どうぞよろしくお願いいたします。今日は、皆様にお伝えいたしました。自分で動画を撮って、YouTube にアップするというのを、この超アナログ近藤潤が智子大先生に指示を仰ぎながらやってみたいと思いますので、どうぞ参考にしてみて、あ、これだったらできるっていう方は YouTube に挑戦してほしいなと思いました。今日使うものはたったの4つでございます。1つ目はパソコン、2つ目は携帯電話、三つ目は三脚ですかね。はい。そして四つ目はフィモーラという無料の動画編集ソフトだそうです。もうそれだけでもちょっと大変になってきた。今日はですね、鉄道消火を二重層にしたものを智子大先生が作ってくれましたので、それをなんと2画面にするという方法もやってみたいと思います。はい、三脚をですね、伸ばす作業ですね。はい、これも、はい、ある程度自分でいいなと思いましたらですね、これにですね、あの、これをね、これをこうつけておきます。これをやる字 で固定しましてですね、固定しましたよ、固定して、画面を、はい、写真とビデオがありますが、ビデオの方にしてもらって、自分の顔が映るようにしていただいて、それをこうセッティング、顔でいくしまーす。でいきます。ほんでこうやって楽器を持って、これで準備完了。ファーストパートを取ります。スイッチオン。はい、カラオケオン。セカンドパートを取ります。スイッチオン。カラオケをかけます。はい、今1パート2パート取りました。これをパソコンに入れるのがめんどくさいだそうです。それをやるんですよね。今日はこの携帯のエアドロップでも行くんですけど、なんか繋がらないことの方が多いみたいで、それ使える方はそれ使っていただいて、 Android の人はエアドロップがないそうでございます。はい、これは Android にも iPhone にも使えるUSB メモリーというものでございます。ここ入れました後、俺のドライブっていうのが出てくるそうで、うちの場合ですね、押しました。そしたらですね、わーってこの一番下にプラスっていうのがあって、プラスを押します。そしたらちっちゃいんですけど、この中に、フォトアルバムからテップっていうのがありますので、そこをまた押します。そしたらですね、最近の項目っていうのがあってですね、それをやりますとですね、出てきますね。これね、出てきたやつを、はい、第1パート、第2パート、選び、ちょんちょんマークが出たら、完了、コピー中、コピー中と出ます。あ、できたかな、できたかな、できたかな。この画面にするためのリンクを、智子大先生が、貼ってくださるそうなので、それを見ていただければ、フィモーラに行くことができます。はい、それで、
ここに無料ダウンロードが購入するっていう2つ出るんですけど、無料ダウンロードっていうところをクリックしました。次のファイルを開こうとしています。このファイルをどのようにするか選んでくださいが出ました。 OK を押してください。これ右の上の矢印を押します。ビデオエディターフル完了しました。ダウンロードできたので閉じます。閉じる。先ほどパソコンにダウンロードしたフィモーラをインストールします。どうやって、どれを、これを、うん、左の列にダウンロード、はい、ダウン、ビデオエディターフル、これだ。持って表に出しました。ここをダブルクリックします。はあ、ダブルクリックできましたよ。フィモーラインストローラー、ダブルクリックします。できました。はい、開いてもよろしいですか。開く、開きましたよ。最大100個使えるビデオトラック、インストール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 中お待ちください。これ時間もったいない。これ超高速早送りします。その間に音楽をどうぞ。チキチクスキトン、チキスキスキトン、チキスキスキトン、チャチャラチャチャトン、チキスキスキトン、チキスキスキボイパーン、トン、キキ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 キ。まだ 37% しかインストールできてる。もう夜も遅いぞ、早く寝たいな。今日は元旦だ、元旦から大変やな。これは飽きまへん。今 82% です。少々お待ちくださいませ。はい、完了いたしましたので起動というところを押します。うん、お、いなくなった。おい、帰ってこい。あ、この辺でなんか、ピクピクも。早くしろい。フィモーラ、使い方ガイド、Mac 版。これは使わないので、閉じるの。お、なんか出てきました、画面が。それで、次へ、行きまーす。次へ。次へ、もうどんどん次か。次、あ、終わり。無料ソフトですので、広告がいっぱい出るそうなんですけど、それを消してくださいと言っております。この赤を、いよいよこれ、この本当のファイルの読み込みの画面が出ました。先ほど撮った私の動画がここに入っておりますので、これパソコンのここに入れます。はい、差し込みまして入れました。動画を読み込みます。画面のインポートの矢印のところをクリックします。メディアファイルをインポート。ノーネームクリック。あ、6343と6344をシフトキーを押して2つ選びました。開く。読み込んでおります。うん。上のパートと下のパートの録画されたものが入りました。はい、今度はさっきと同じようにカラオケを取り込みます。インポート、ともこですね。これ、開く。これ OK。この辺皆さんお分かりになりますかね。もう僕はもう、ともこ大先生に教えてもらって、やっとですね。